それって今日実は締め切りの進歩のあれがあって、で実際には那須野さんが出してくれて、唯一一覧の誰も出してなかったのが、ゲンさんがつい先ほど実はそれが僕の美術の一番だったんですね。あの、いや、で、変な話、タイトルだけでいいのでっていうのは、アジェンドアップしないと、あのレーベルリサーチの人たちが塗料コンテンツに出張許可をもらうのに何がアップされてなくて、出張が許可されてない状態なので、とりあえず暫定でもプログラムを組んだくてね、要請があるので、あの発表に行く人、まあ、いや、どうせ行くのがいいやつじゃなくて、せめてもタイトルをいずれ変えても構わないので、少なくとも行く人はタイトルだけ、タイトルでいいので、今日中の見よう、明日、この週末に作るのでプログラム。今日、明日のうちにタイトルだけでいいので、少なくとも教えてください。というわけさん、いろいろプログラム、アップリスから。For the, you mean for the rest of the year? No, I need that. Yeah, I need to organize to make program for the symposium. Ah, by this weekend, some because there's some research from general research needs some agenda, a proper agenda. So we need, I need to make it soon. So at least I need some information from any participant of the agenda. So far, only I received the national science and law. So I cannot make any program so far. For the LGS, do you know when they will provide the program for the LGS that is just after the symposium? Do you know when they will provide the program, the detailed program? Or this net is apart from LGS. Yeah, I understand. Okay, so it's a different question. Yes.喋ってみようと思いますけど、ディスカッションは日本語で。スライドも日本語？スライドを日本語で、トークをイングリッシュにします。ありがとう。逆した。にしますので。でもディスカッションはちょっといまだ日本語ですら難しい感じがしているので、コメントは日本語でください。So today's talk is the same as previous seminar in the last year, and that was presented in the AGU conference in the last December. And so today I'd like to show some recent progress from that. And now I'm writing paper. And I like to submit it just maybe before the child is born in July. So my paper is of course is deeply related to the based on the Jan Emerson's papers, and I am focusing on the past MGO during the Cindy, so this one. And Jan Emerson describes that just before the MGO onset, intertropical convergence zone convection shifted from the south, the 10 degrees south to the equator. And this will be related to the onset of the past MGO. And maybe the same situation would occur on the second MGO. So this point will be partly related to my topic. And the second one is Seixan's papers also focused on the oceanic velocity waves appears over the Central Indian Ocean in October to December, to November. And Seixan focus on the second MGO event and the abrupt cooling over the Central Indian Ocean observed in Mirai. But my topic will be partly related to the oceanic velocity wave status in October, May. And I focus on the sea surface temperature distribution around this warm downwelling velocity waves. I focus on the sea surface front is
that is located just northern edge of the of this Ross Bay Wave. So these two points will be related to my topic. And so the data set is six data sets is used in this in today's topic. Of course, global imaging infrared data set to make this kind of video. And other two atmospheric ensembles reanalysis status is used to make like this figure to depict moisture and convergence fields. NOAA-DERRI SSD by the resolution of one degree is also used here, and to make a manager contrast of the SSD and the sea surface height observation from Aviso is used to depict this kind of oceanic Ross Bay wave. And the last one is Oscar Ocean Earth Surface Velocity Analysis to depict this ocean surface currents. Other six and figure. And goes to today's recent progress, I briefly summarize the previous results that was presented in the AGU conference. I argued three steps to the onset of the first MGO during the CIMI 2011. First one is the sea surface front. Sea surface temperature front exists 5 to 10 degrees south. Deeply associated to the initiation of the convective systems, and that initiation was repeatedly and becomes the onset of the MJO. The second step is point is the continuous generation of the convective system is due to the forcing of the SSD distribution. And the third one is the moisture supply. Due to the cyclonic vortex originated Sumatra Island that was propagating westward. That, in addition to the surface convergence, originate forced by SSD front. So these three steps is summarized in this kind of poster and in the AGU conference. There's several researchers came to my poster, and most of the researchers process is generally reasonable, and for the first steps, I focus on the this kind of MCS system that was size of the several hundred kilometers repeatedly generated over the 5 to 10 degrees south. This is the fact, just fact. And interestingly, generated over the same position, just around the
the edge of the sea surface temperature of about 228 degrees Celsius. So and around the 20 degrees Celsius of the sea surface temperature, there is the remarkable meridian contrast of this steam, and that was that could be a post continuous convergence over along the sea surface bound, and adding to that moisture supply would become would be due to from the vortex originated from the Sumatra Island. This is the general steps of the MHS development just before the MJ onset. And this is our data set. And this is sea surface temperature distribution. And this is moisture distribution. This is convergence. Yes. Yes. Red color means all colors means white area is the divergence. So convergence zone. This is just snapshot, but today's figure is a average period for the six periods for the just before and just after the onset of the MJO. So the main idea is from based on this kind of ratio time cross section of the MJO, past MJO. This MJO is the onset and on the 21st October from the previous study, and before the stage, Yonemasen papers also describe the intertropical convergence related convection shifted northward here during the 20 days, and I focused on the each convection here that was periods of three to 6 days. They were generated over this same position and moving northward. And just looking at the moisture field, a lot of moisture field at the southern half of Pascal. Water vapor makes a ratio more than 16. It begins to appear after the 15th October, generally, and this is due to the repeated generation of the MCS convection, and that would be a contributing this favorable condition of the MJ onset just before the 21st October MJ onset. So, convergence zone, I showed that convergence zone continuously exist just at the same position between the 5 to 10 degrees south. And this is Conte is meridional convergence component, and that is where corresponded to the
collaboration of SLP with the CERT. So, collaboration of SLP by Carl. So, pressure gradient force make a continuous meridional convergence component at the same position during the through the whole periods of the MJO. So this is the first factor of the generation of the each convection. And so that was summary. So for the first SSD front over along the SSD front MSH mesoscale convective system is repeatedly generated over the around the contacts of 28 of the SSD, and they all moving northward and decaying stage over the equator. So that means the accumulation of the moisture over the equator. So that would be adiabatic heating and decreasing pressure over the equator. And this is first step. And then this is color scale by the SLP. So remarkable low pressure. Large size of low pressure appears in the after the onset of the MJO. Only over the eastern part of the Indian Ocean. And so this make a pressure gradient force to the eastward from the higher pressure to the lower pressure. So western wind fields western winds accelerated by the pressure gradient force from between the higher and lower pressure fields. And as a result, すみません。Yes. この前のセミナーでも指摘したんですけど、気圧傾動力で石壁を駆動するっていうのは、はい、気圧傾動力の大きさから見て妥当ですか？はい。そうですね。それ気圧傾動力の大きさから見てっていうのを示したのがラプラシアンの話なんですけど、ちょっとあの東西方向はちょっと示してなかったですね。それをちょっとやってみます。東西、例えば1000キロで何ヘクトパスカルの気圧傾動力があれば、はい、どれぐらいの風が吹くのはすぐ計算できますよね。はい、はい、そうですね。それちょっとあの東西方向はやってなかったです。南北方向はあの定量的に合ってます。ラプラシオン、SLP のラプラシオンを取ったときに。ただこれ西風の話になりますね。そうですね。西風の話は予定力にまだちゃんとやってないです。まあ、簡単にできるのでやります。初期動機のあまり気圧傾動力と西風東大風を説明する研究を聞いたことないので。そうですね。それが僕は逆に不思議なんですけど、それ以外に力がないので。え、先月ですね。先月は結局気圧傾動力になります。方程式の中では気圧でしか、気圧か、あとコリオリの力しか入ってこないけど、コリオリが抜けるので気圧傾動力のみが残るっていうのが方程式系の中の話ですよね。線熱が効くとかっていうのは結果的に生み出される気圧場から出てくる話です。方程式の外力ですね。外力として熱は結果的に気圧場に入るんじゃないですか。それ違いますか？前回もちょっと言ったんですけど、フリードの気圧帯と違って実際では気圧不安定ではなくて線熱による熱帯圧を持って
接 U とか V とかの加速度項にそれが関わってますかっていう話は前回もしたと思うんですけど、絶対だけを切り取ってるからそこは何度か理由に見えるつなげるパターンみたいなのが加熱に対して起こりできて、こう入ってくるなら、そこ熱帯部分だけ切り取ってみたら、形式上は移流移行としか移流移行加速は移流移行はいいんですけど、その例えば松野ギルの低圧板のパターンを置いたときに、そこにアジャストする風が吹くとすると、そのアジャストする風の力っていうのは何を起こすかっていう話だと思うんですよ。で、今コリオリがないのでプレッシャーグラディエントしかないですよねっていう話だと思うんですよ。違います。ないですよね。ということは前回説明したとおりですけど、そのプレッシャーグラディエントを起こす原因は何かっていうところ、他の形式がで、プレッシャーグラディエントを何で起こすかの議論はもちろんいいんですよ、はい、それにディアバティングヒーティングが入れるとか、どういう話が元になるかはいろんな原因があると思う、はい、それは結構です、はいはい、でその大変による戦熱関連性っていうのは、まあ、ここが低圧化しまって東インド洋全体が大きな低圧場になりますねっていうのの原因としては大変の被弾熱関連性の結果でしょう。で、この血管として手圧場ができたらば、その手圧場にアジャストする力は 何かといったら、プレッシャーグラジメントでいいんですよね、ということです。いいですよ。ここにアジャストするための力が与えてしまったら、西川はそれに従ってきますよね、ということだと思います。ただ、その加速っていうふうに、時間変化で、状態から加速する加速と、確かに、僕は加速を言ってるわけではないですね。原因加速を見れているわけではないです、はい、アジャストした結果しか見えてないっていうのは、はい、バランスしてると思うんですよ、大体。だからそこに加速って書いてあるけど、そのバランスした状態からさらにインターシーズンに加速するっていうところの何がっていうのは、注意する必要がある、はい、そうですね、はい、という話なんですけど、大丈夫ですか。ただ、例えば10メーターパーセックの風を吹かすには1000キロで大体1000キロぐらいの気圧計が必要ですよね。それは熱帯どれば遠くに行ってないですよね。そこは伝えてるのかな。幸福のオーダーの話をしている、それはだからまさに中途の話なので、その気圧計無力と、なんだっけ、風は、定常状態に、そうですね、かな今は仮定している話で、その地高風の時の地高風としての10メートルパーセックを吹かす時に、10ヘクトパスカルが必要だっていうのは、それコリオリと混ざった話ですよ、結果論として。コリオリと気圧計努力のバランスして、バランスした結果として、そのベクトル合成として全部足し合わせて10メートルになるためには、じゃあ10ヘクトが必要だとかっていう話だと思うので、その結果論を言ってると思うんですけど、今コリオリ除いて、例えば2メートルでも3メートルでもいいんですけど、その西風がそこに存在しているというのを説明するのは、コリオリない状態では気圧計努力しか残ってないんですよね。方程式上では、それはまあだけど厳密にだから何メーターパーセックの風になるためには気圧計というかこんだけっていう言い方も正しくなって、ああ、そんだけの加速度をもたらすにはこんだけの気圧計、ああ、そうですね、はい、加速度ですね、
でそれはだから何メーターパーセックになるかは初めの状態がなのでどんだけの時間その気圧継続が続いているからこんだけの加速そうですね、うん、持続する時間が必要で結果的に見える定常状態っていうのはその持続の積み重ねで結果的に起こるわけですねっていう話です。だからバランスするならだからベルユーベルティーを計算してそれと東西の気圧継続がバランスしているかどうかそれはすぐ調べる。はい、そうですね、だあの説明が良くなかったところは良かったんですけど、結果としてこの西風がなかったところから西風が生まれるっていう話のためにはこの気圧継続力が起こらない限りは無理ですよねっていう話です。気圧管さっきのところより東側じゃないですか。うんうん、どうですか。さっき、ここの話ですね。はい、ここが手厚化しますね。ホフメラーは70度、80度あたりに来ますけど、うん、これじゃなくて、こっちですね。あ、そうですね。それが東側に手厚部を作ったのです、はい、あ、これは、70度、80度を見てるだけの話で、その結果的に多く繰り返しできた MCS がどこに集まっ結果論としてどこに集まっていくかはこれで言おうとしてる話ではないです。70、80度はその真ん中を取って示し代表として示してますけど、結局東側で圧化したのは普段は言ってないけど東側でいっぱい発達してた。そうですね、結果としては、まあ、東西いろんなところでできますけれど、水蒸気量がこっち側の方が多いのでこっち側の方が結局生き残ってしまう。同じように収束は同じようにあるんですけど水蒸気量はこっちの方が多い。そうするとこっちの MCS の方が大規模で長寿命になるので、まあ、こっちに生き残る水蒸気それは東側はもともと中層に水蒸気があった。中層じゃなくて下層ですね。もともとジェネレーションには下層が本質的なので中層の下層って言ってるのはどのぐらいの高さ。もう800より下の話です、ね、そんなに東西と違ったんですか。東西と全然違います。違いを起こしますよっていうのがこの、ここから起源のコルテックスを精神するときに水蒸気を運んでくるというプロセスがあるのでそれで説明したのが AGU での話です。で、もともと水蒸気が一番多いのは海大陸上なんですね。まあ、最下層の話です。だから850とかそういう話じゃなくて、850はもうほとんど大陸の結果を見てるので、そういうところじゃなくて、850よりも下の話です。あとでちょっと延直断面を示しますけど、まあ、900とか1000とか、もうその大陸の凝結高度よりも下の水蒸気量が、そもそもイニシエーションには本質的なので、そこの水蒸気量がどこが一番重いかというと、この海大陸上で、この水蒸気量をどこから持ってくるかが、どこからどうやってインド洋上に運ぶかっていうプロセスが、まあ、精神する渦潮上欄というのが大変です。すべて運ばれてきていいんですか。すべてというのは。でも、そのイクエイター近くの方、SP の高いところならば、いくらでも自分で何か収束か何か分からないんですけど。遺留か、千年使っていう話ですか。バランスの話ですか。いや、もちろん、それは足してたんですけど、まあ、それで、これくらい重要なのか、はい、それで、ピリオドを開けて、どれぐらい場が変わっていくのか、その MJO オンセット前と後で、どれぐらい変わったからオンセットするっていう話になるのかっていうのはちょっともうちょっと今回詳しく調べたかったっていう話がこれから調べます。まあちょっと前回は そういうアイデアを示しただけだったのでそこのプロセスを示して、どれくらい、私よくわかんないですけど、コルテックスでどれだけ水蒸気が定量的にどれくらいは運ばれているはずだとか、そういうのはラグランジ的にいいことですか。まあ、何でもいいですけど、
のチューブの水蒸気に対する微粒子の気温がどれくらいなのかは分かる。ボルテックスに対してラグランジ的にやるのがちょっと難しいので、単純にその微粒子、線熱フラックスみたいなのの割合では一度見てますけれど、微粒子が大きいことは大きいんですけれど、あの微粒子発散も大きいので、ちょっと一概に話がつかないなと思って、で本当はだからやっぱりボルテックスの中の、 あのキープされてる水蒸気をラグランジ的に追っかけないと話が多分つかないと思ったんですけど、それはそれで、あのボルテックスの何て言うんですかね、渦とどうやってディテクトして中心どうやってみたいなのは結構難しい、ふらつくので難しいので、その前にあの、まあ、今日これから示したいのは5日ごとの期間平均として場がどういうふうに変わっていくかっていう、でその上で、まあ、どこの平均を取ってバジェットアナリスするかっていう次のステップに行きたいっていう話を今日したい。ちょっと蒸し返しそうなんですけど、あの、はい、SST が西側の方がずっとあったかく見えるんですけど、それでも西側の方が変わらないですか、はい、でもそこの上は乾いてる、そうですね、はい、SST のマキシマムが必ずしもモイスチャーマキシマムに全く一致してないっていうのが最初の出発点です。それがどうしてそうなったかっていうのは、その西からコロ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 やってくる、そうですね、だからあの、はい、フラックスがもっとメインで効いてるんであれば、フラックスのコントリビューションがもっと大きいんであれば、ここが素直にでかくなるはずじゃないですかっていうのが、そこから始まるんです。で、医療がやっぱりでかいんだなっていうのを、まあ、医療を単純に計算することはできるんですけど、それだけだと、まあ、医療庫がでかいのがしまうので、なんかじゃあどこまでさかのぼればいいのって話をしたときに、そもそもこういうシステムが単発的に持ってくる話のように、まあ、一個一個の MCS を追っかけていると見えるので、まあ、そういう仮説のもとにもうちょっとロバストの話にしていきたいなというのが今回の進展の話、まあ、これも何日か平均してもこういう、ボルテックスを追っかけることができるんですけど、まあ、この丸はですね、あのボルテックスの中心をあのトレースしたやつですね。で、魚のボルテックスはやっぱり全てのボルテックスが必ずここから出てきてるというのをトレースできるんですけど、それと水蒸気量と、なんだ、フラックスと遺留と絶対的な水蒸気量っていうのを、まあ、見ようとちょっとトライしたんですけど、これ難しいのが途中で MCS ができちゃって死んじゃってっていうプロセスが入ってくると、それまた増減があるので上に運ばれることも考えなきゃいけなくて、で上で外に運ばれることも考えなきゃいけないので、単純にこのボルテックスの中心だけでちょっと適当な箱を作ってバジェットアナリシスしても、あんまりなんだろうな、結局スッキリしないし、まあ理由が大きいということしか結局言えないんですね、あのラグランジュ的になったところで。それでちょっとあの5日平均ぐらいで場の変化っていう方をちゃんとした方がいいかなというのが今回のポイントです。いいですか。今までの場合ちょっとよく分かってなくて、南側で収束がずっとあって、そこら辺でいっぱい対流が立っていると、はい、でも秋橋が残りやすいって聞いたんですけど、それとこ の, あの膨大な領域低圧部が一致していないので、その低圧はそれはそもそもこのずっとあるのか、この1週間で急に出たのかとか、こいつは MJO がオンセットした後の図ですけど、オンセットした後の図なんですけど、この低圧が徐々に、まあ、これそれもちょっとは後で話しますけど、低圧がまずその中央インド洋上に徐々にできていって、でそれが東に動いていくっていうことが MJO を東に動かさしてるのと、まあ、基本的には一致してるわけなんですけど、それは大陸先なのか
低圧が先なのかっていうのは、まあ、ほぼ同時に見えるのでちょっと一概に、うん、それ以上のことは言えないですけど、だからまあこの何て言うんですかね、膨大な低圧っていうよりは一番低圧な中心っていうのがどこにずれてくるかっていう説ですね。最初ベンガル湾あたりがこう謎なコンベクションがわさわさ立ってて、この北半球がなんとなく低圧で南半球が高圧みたいな関係なんです。それ時間平均みたいなのにちゃえば多分綺麗になんかこう映ってくるっていうこと、気圧の場合は時間平均で偏差みたいなことをやっても結構その日々の変動の方は成分として効くとあんまり綺麗なんですね。単純に絶対値を見た方が綺麗です。あんまり気圧で偏差っていうと絶対値より綺麗にあんまりならないです。から西田ゲルに至るまですごい待遇が立っていたのかなっていうのがちょっとよく分かんない。あ、ここですか。はいはい、青い領域全体に、はい、そうです。これの場合はもうオンセットしているのでここで今まさに立っていますという状態です。じゃあその領域に、でももうちょっと大きいスケールなんじゃない気圧の方が。あ、気圧の方が大きいですよ。待遇のそのもののスケールってずっと大きいですよね、はい、ちょっとそういう図を出したいんですけどいいですか。なんかケルビン波的な構造を持ってるんじゃないですか、ね、ケルビン波っていうディテクトに綺麗に持っていけたらいいんですけど、言いたいことはもうちょっと大きいスケールの赤道波的なレスポンスの構造でこのロプレッシャーのところっていうのを決まっていて、対流が立ってるかそこが暖かくてそれで気圧が下がっているっていうような感じの落とし方がもうないんじゃないかっていう。ケルビン波というのはドライな力学としても低圧部を作ってしまっているっていう話ですか。コンベクティブカップルじゃなくて、いや、カップルだと思うんですけど、だけどそのロープレッシャーの位置とそれから対流活発なところの位置の関係というのは、はい、波だとずれますよね、はい、うん、だからちょうどステーショナルだったら立っているところがちょうどロープレッシャーになるけど、今はもうそういうこのステージではそういう点じゃなくて、むしろ対流が立っているところの東側にロープレッシャーが位置できるっていう構造になっている。前回そんな図も見せたんですけど、それで盛り上がるならそれでもいいです。気圧のホフメラーをただ書くとこうなります。10月1日から12月の終わりになります。 MGO3 つに対してインターは西風で、ここに、例えばIR のホフメラを重ねましょうよってやると、この気圧場の低圧場のエッ低圧場と高圧場のエッジのところにコンベクションの中心が来ます、はいはい、それいいですね。まあいいと思うんですけど、まあその関係ぐらいは出ます。で、だから、まあ、コンベクションのせいでまさに下がっていこうとしているのが、エッジの部分なんじゃないかと思いますけど、でコンベクションができ終わった後下がりましたっていう結果だけが見えているのがそれよりも、なんですか、東側の低圧部分かなと。だから、でもあんだけ大きいスケールだとレスポンスもあると思うんですけど、はい、そういうレスポンスも全部重ね合わせでしか結果が出てこないので、はい、分けれないんですよね。なのでちょっとそれ以上の憶測的なところはちょっと僕はそれ以上やってないんですけど、まあ、低圧場の等身っていうのと MGM の等身っていうのは
あの速度的にもぴったりなので、まあそれはいいと思います。で、まあ、対流中心の位置っていう位置関係でいくと、低圧板と高圧板の相対的に、まあおそらく気圧計動力としては一番最大化している西風の先端部分っていうところだと思うんですけど、まあ、そこに対流中心が、まあ、エッジに沿っているように見えます。はい、まあ見えるという話で、それ以上は下なんですね。ちょっとよくわかんないですけど。気圧板はいろんなものを重ね合わせで結果で締めてしまうので、それ以上、まあ、原因を分解するのがちょっと厳しいので、これはこれですごい面白いなと思います。で、まあ、そのさっきの西風の話なんかは、まあ、この分布と非常にリーズナブルで説明できますねっていう話です。さっきのちょっとスナップショットで見せましたけど、低圧板と高圧板の、まあ、東西方向のブラジルと、西風の先端分布っていうのはブラジルとか一番大きいところにエッジが来ます。だから両方とも結果を見てるだけですけど、そのアジャストした結果をからしてもリーザーのことじゃないでしょうか。この結果は非常に緊張するか、はい、で、まあ、考えると当たり前のような感じですけど、当たり前すぎて誰も見てないのかもしれませんが、まあ、これは結構気圧板をもうちょっと見た方がいいのかなと。SLP の場をしています。縦で地点で見て変数を取らないで生で出してる、はい。で、まあ、だから日々の変動があるので、こういう、まあ、海の上は高くて、はい、陸の上は低いから、あ、でも SLP なので、いやいや、だから、はい、高度補正じゃなくて、はい、常にこう海海陸の上では、あ、そうですね、だから縦で全部見て偏差を取った方が、こうもし移動を言いたいんだったら綺麗に見えるのかな。どうなんでしょうね。あんまりだからいろいろ偏差、機関平均から偏差とか東西からとか南北からとかやってみたんですけど、結果的にあんまりそのこれと変わらないか、これとこれより汚いかっていう感じになっちゃって、あんまりこれ以上のことなのか思いつかない。というか、あの海大陸はこの辺ですけど、だから陸が入ってるのにそんなに大して変わらないっていうのは逆に、まあ、これでいいのかなっていう感じなんですけど、違いますか。生のプレッシャーだったらあれですけど、 SLP 直すとそんなにその陸と海で如実な差が出るみたいな話には、こういう脳をさっきとかないと大体出ないのかなと思ったんですけど、100度から140度ぐらいが低圧になって、その両側に高圧があるでしょう。まあ、でもこれは生です。だから生で見ると生でこれでこれだけ見えてしまうので、僕はこれ以上なんか綺麗にならなかったです。その偏差をいろいろ作ってみます。これでどこが見にくいっていう話なんですか。そのここがもっと綺麗になると時計30度から60度ぐらいは赤いし、この太平洋のあたりが常に青くなっちゃうので、はい、それを見たいんじゃなくて、はい、気圧が低いところが左から右へとか西から東へ移っていくことを茂木さんは言いたいんだから、はい、それがもうちょっと見えるようにしたら、はい、そうか、見えにくいですか、ね、これか、まあ、ちょっとオフメラーの期間が長すぎるから東西にうまく見えてないかもしれないですけど、
それなりに傾いているように見えるので、まあ、こういうボコボコはもちろんありますけど、でも西太平洋もずっと低いわけじゃなくて、ちゃんと高圧板のパターンがあって、それが低圧化していくっていう、同じ場所で見たときに、別に何だろう、そのポジションで決まっちゃってるものがあるわけじゃなくて、それをしのぐものが一応シグナルとしては見えてるし、そこに対応を重ねると、まあ、こんな感じなんですけど、だからまあ、これ何なのって言われるとちょっと分かんないですけど、ただまあ、ここの、なんですかね、等身は見えます。見えませんか。ちょっと分かんないですけど、そんなにこだわらなかったの。60度から90度イーストの平均の OLR の、はい、平均の OLR の、はい、20日から80日成分を取り出して、でそのアノマリ成分が負になる、そのこのレンジで負になるデートで決めたんですけど、そしたら18日オクトーバーになって、で前から見ていただいても大体18日ぐらいで、なんか雲立ち始めますよ。18がこれですね。うん、そのあたりで、その後で投資が始まるっていうのは、かなりなんかそのあたりでうじゃうじゃ台風が立ってかなり組織化し始めて、でもしばらくそういう状態が続いて10日ぐらい経つと投資が始まるんだけど、だからもうなんか2日ぐらいかなりスタブリッシュ対流的には思います。だから今回新年度すごい議論になったコンベクションモンテッドの定義の仕方なんですけど、茂木さんはどうやって決められたんですか、このスタディ。僕は完全に過去の研究をフォローしているだけで、はい、21ってあれ米山さんのって21って書きましたか。そんなイメージ的に21って書いてるわけじゃなかったし。20か21って結構多いです。ブランド管理ですよね。なんかそこはなんかそんなみんなずれてないんだなと思って、21を選んでるっていうぐらいです。だから1日2日前後するのはまあ当然あるでしょうけど、だからその5日間ぐらいの平均でそれをまたぐように分けて、場がドラスティックに変わってるのはどのパラメータなんだっていうのを今回は見た。18でミニチュアを出す考えですか。はい。18がここですかね。ここにするかという感じなんですけど、はい、まあ、水蒸気場的には僕は18でもいいなって思ったりしましたけど、はい、対流はどの場所で平均するかとか、どのぐらいの粗さで、うん、やる、まあ、OLR でやるか JS マップでやるか全然違いますし、まあ、あんまりそこは僕はこだわっていないです。で、まあ、この3つずつぐらいをフェーズ分けで平均的に場が変わるのかっていうのが僕が今回やりたいことです。で、この辺の最初の3つとこの辺の直前の3つは、まあ、明らかにその条件が変わってきてる、いろんな意味で変わってきてて、で、まあ、当然音声としては全然違ってるんですけど、そこの差をパラメータごとに見たいなという話です。南北方向の収束成分だけなんですけど、南北収束だけだとずっとここに固定してるんですけど、ここに東西が足された時にトータルとして
どうなっていくかというと、最初は南北方向で 90% 決まってるんですけど、西風が現れ出すこの直前あたりから東西方向の方がこうメインになってきてる。だからここにはあるんだけど、コンベクションもちょこちょこできてますけど、まあ、メインはこっちにどんどん移っていってしまうっていうこの話です。東西収束が加わるからですね。それはだから SSD から離れた話で、だからコンベクションが低圧棒を作って低圧棒に対して西風が吹いてっていうことが起こった後に東西収束が加わるっていう話がステージとして変わります。そういう話をしたんですけど、まあ、これはトータルですね。まあ、今日やりたいのは、前回久保さんが南北しか見せてないで不満だっていう話だったので、僕は今日はトータルの話をします。で、まあ、オンセット前、全期間この固定されたやつはずっといるんですけど、まあ、こいつはですね、所詮きっかけに過ぎなくて、ずっとあるからといってずっとそこにコンベクション立てするとは限らないっていう話です。きっかけ、何かしたんですか？だから水蒸気さえ持ってきてくれればいくらでも作れますよという。水蒸気はもともと向こうにあって、昔から来てる、はい、水蒸気はこっちにあるじゃないですか、うん、そしたらそこの対流って別に何もする必要ない。対流だからここに対流を作るために収束が常にあるんだけど、水蒸気を持ってこない限りはできませんよっていうのがここの状態なんです。そこは勝手に対流のこととかしてるだけで別に何もしなかったっていう捉え方、何もしなかったというか、水蒸気がたっぷりある方では対流が立っている水蒸気を運んで、全体に湿らせて組織化できるようにというストーリーなのかなって。西側は別にいなくていいよ。この60メートルより西側はまあほぼ関係ないですね。基本的に最初から水蒸気がたっぷりあったところ以外は別に何もし、そこになんかくっきり前線あるけど、そこのあたりは特に何もしてなかったっていう感じの理解です。ちょっとそれもフェーズごとに話が違うので一言で言えないなと思ってそれを説明したいと思ってます。だから、対流抑制の時の役割とコンベクオンセット直前の時のこのコンバージェンスゾーンの役割とオンセットした後の役割は全く重要度が違っちゃうわけなんです。対流抑制時はこのコンバージェンスが命なんです。これ以外水蒸気が、まあ、運動量全体で 15g とか切っちゃってる状態なので、もうこいつが何とかして持ち上げてちょぼくてもいいから作るっていうことをしない限りはほぼ対流ができない状態なんですけど、まあ、それでも作って赤道に持ってできたものが全部北進して赤道に持ってって赤道で死ぬっていうことを繰り返してるので、それをこう繰り返していくと、この辺でボルテックスがここのコンバージェンスゾーンに戻って静止してで、対流がちょこちょこできると促進して赤道上に水蒸気を落とすというステップを踏んでいくのを蓄積していけば、まあ、ちょっとずつ状況は良くなっていくよねと。で、やっと中央インド洋が湿った状態になると、まあ、そこでも対流がたくさん立てると。で、そうすると最初の対流抑制の時の収束の役割と、だからここに生き残ってるわけですけど、このオンセットした後はもうここにいたっていなくたって、まあ、いいっちゃいいです。でもそれは東西どっちの東西、要するに今のストーリーだと、要するに、インド洋東部に水蒸気がビルドアップというか抑制時でも少し成長していく方向にあるために、そのインド洋、はい、そこの水蒸気がある程度増えていく方向になるために、はい、そこの、前線沿いの対流が必要。それは、はい、
東側があればいい。あればいいというか、そうですね。あればいいんですけど、東側をできるだけこう中央まで攻めていきたいじゃないですか。中央で合わせてするので、MGO 全体としては。で東側だけにあるだけだと、ここで日変化大陸がずっとしょぼしょぼと起きているっていうのと、IPCC ゾーン上にちょぼちょぼと起きているっていうのは繰り返しているだけで、オンセットにはなかなかいけないので、オンセットに行くまでの段階として何を踏むかっていう話です。ベーシックステートで、すでにこのマイタンコンディネントが一番湿っている状態がずっと続いているわけですね。もうクライマトロジーだから。はいはい、それで、そこに東大府は、いつも、イースタリーなんだけど、MGO ができたり、MGO の変調でそのイースタリーとかオレスタリーが弱くなったり強くなったりって変調しますよね。さっき言ったみたいに、この MGO が起こる前って、なんかプロプレッシャー、ぜひイースタリーアノマリーが、わーっとこ の, 東インド洋からマイタニコンテンツができますよね。でどういうことですか、ロープレッシャーがここにあります。でこっちがこうやって、モンスーンフローはこんな感じで巻いてるっていう感じですかね、はい、この低圧の中心に向かって、はい、赤道をどうやって越えるかっていうとこういう感じで越えるので、まあ、一部弱い西風成分を持ちますけど、まあ、こんな感じですね、はい、大まかに見るとこれがモンスーンフローですね。はい、で、ロープレッシャーとそれからイースタリアンマリーかさっきの藤村で見たみたいにこの育成から、発生期の、ま、直前ぐらいにかけて増えていってそれでそういったアノマリー成分の風がいつもいつもこっち側の風が運ばれてるんだけどあこちらの成分、マリタイムコンテンツのモイスが空気運ばれてるんだけど、特にそのこの育成期から直前までの間っていうのはその東風アノマリーが増えることによってそのモイスチャーの空気の移流が増えていますよね、うん、はい、抑制から直前の変化が僕は大事だと言ってますけど、でそれはこう言ってるんです。はい、そうです。でそれは個々の渦が運んでるってこともあるかもしれないけど、はい、結構大きいスケールの風が変わることによって、はい、異流で水蒸気がそのあたりに増えている東インド洋から中インド洋でそれによって増えているっていうことが起きて、はい、いや私もバジェット会議ではそう、はい、その段階バジェットを見せてくれたんですけど、はい、この渦が運んでいてもそれを平均してバジェットを取るとイースタリーがモイスチャーを運んでいますっていう結果に結果的には見えちゃうと思うんですけど、それを同じことを細かく見こう別のシステムに対して見ているか期間平均として大きく見ているかっていう差じゃないですか。結果的に僕も異流だとはい、ボルテックス自体がまあ、だから数百キロスケールのボルテックス自体が移動するので、はい、それを、まあ、例えば5日平均とかすると、はい、イースタリーの移流として計算は出てきちゃいます、はい、だから同じこと言ってるかなと思いました。リテラックとしてはある意味一言聞こえますと、はい、私の解析では、はい、高周波成分と変調成分と分けてそれぞれの機能を調べると渦が運んでいる部分っていうのが渦が運んでいる部分っていうのとそれから変調成分の場合もうちょっと大きいスケールが運んでいる部分っていうのが変調成分の成分の方がメインだったけれどもそれの 30% ぐらいは渦が運んでいるって感じです。そこはフラックスは入ってるんでしょうか。サーフェスフラックスは入ってるんでしょうか。その場所そこ入れてない。入れてない。はい、どこから喋るかやめちゃいましたけどですね、
まあ、前回そんなシナリオをちょっと話したっていう話ですね。そこまででいいですか、ね、いいですか、ね、でそのシナリオはまあラフな話だったので、もうちょっと細かくステージを分けてみたいなというのが今回やりたいことです。で、まあ、それがリセントプログレスですっていう話ですね。で、切り替えるの難しいですね。はい、このまま日本語でやってしまいましょうか。自信がなくなってきたので、6つ分けたんですよ。で、見たいのは前回と同じように収束と水蒸気基盤なんですけど、前回は、まあ、スナップショットで、まあ、こんなんのかなって追っかけただけだったので、まあ、もうちょっと一定のルールで期間を分けて5日ごとにコンベクティブインサーフェスとコンセプト、直前直後と成熟と等身中と等身後っていう感じに組みたい役にあれは行っちゃいましたっていうことと、まあ、何が変わるんでしょうかという話ですね。でもただ平均して見てるだけなんて大した話ではないです。で、で、まあ、それをちょっと素直に眺めているとこんな風に見えるという話です。で、大事なのはその出順位っていうのは見たい区域に中心があるんですけど、それが西側に、つまりインド洋側にどうやって拡大するかって話なんですけど、だその拡大が十分に行われるとオンセットになっているように見えると。で、海大陸側の、まあ、東インド洋を中心に出順位が広がるんで、まあ、そこの大量の発達の方が当然強いですから、まあ、そこが結果的には低圧部として、相対的に低圧部として見えてくる。でそうすると、まあ、オンセットとして、まあ、周りから水蒸気が常にそこに集まる理由ができますから、要するに水が低気に流れる状態になるんですね。で、で、まあ、オンセットしました。その後どうなりますかって話なんですけど、今度は、まあ、中央インド洋上にせっかく持ってきた水蒸気がなくなっていくっていうプロセスなんですけど、それがどうもロスビー波がですね、オンセットした後にロスビー波がボコンとできてツインサイクロンが西にドンと進んでしまうんですけど、そうするとそのでかいツインサイクロンが水蒸気場ごとボンとアフリカ大陸まで持ってってしまうんで、持ってってしまうと東西に出順域が分離してしまう。で、中央インド洋発散場となって、で、結果的に海大陸上の大流は、まあ、ずっと起こってるわけですけど、それのみが見かけ上に残るわけです。そうすると、まあ、見かけ上ですけど全体としては等身に見えてしまうというのが、なんかこの MGO の等身の実態ではないという話です。で、だからこういうホフメラーがなんで等身するかっていう話をしてるんだと思う、それぞれのアプローチでしてると思うんですけど、まあ、この5日間ごとの6つのステージごとにその事実を単純に記述すると、まあ、そう見えるという話です。だから、まあ、マチュアステージがこうですね。で、東に移り始めたぞっていうのがここなんですけど、で完全に東に移ってしまったっていうのがここですね。で、まあ、ここの辺りで何が起こるかというと、オンセットしてロスビーのツインサイクロンがこう赤道の両半球にバンってできますっていうのを、まあ、皆さん何回も見てると思うんですけど、それが、西にアフリカの方にですね、対流もずっと維持されている水蒸気場ごと持ってってしまうように見えているというような話です。で、まあ、ちょっとこんな感じで期間を空けて見てみますという話ですね。で、まあ、前回出したような同じホフメラーに対して、まあ、前回はこの個々のコンベクションの北進っていうことを注目してたんですけど、まあ、北進してここに徐々に赤道上の水蒸気が溜まっていく感じっていうのは、まあ、リーズナブルだねっていうふうに、まあ、いろんな人は言ったので、まあ、じゃあその次として、まだこのフェーズごとに平均場としての、こことここの違いが特に結構大事かなと思うんですけど、でこうなってしまえば、まあ、もうオンセットは時間の問題だなっていう状況で、だからどこをオンセットにしてもあんまり違いがないかなという状況に、こことここの差はあんまりない
話です。で、まあ、成熟まであのどんどん右肩上がりで水蒸気が増えますって話だけなんですけど、まあ、等身等身後ってあたりが、まあ、またあのちょっと場が変わってくるところなので、まあ、その特徴の差をそれぞれ見たい。で、これがですね、IR に5日、9日から14日まで5日平均です。で、コンターが収束量です。1000ヘクトパスカルです。で、UV のベクトルも1000ヘクトパスカルです。で、ですね、まあ、ここが主な収束線だなというところを、まあ、この破線でこう書いてるんですけど、まあ、海洋上だけ主なもので、対流を起こすのに関わりそうな、まあ、主なコンバージェンスをこう書くと、で、それをこの位置を目印にして他の、オンローバーと、SST のグラジエント、C サーフェスハイトがコンサーで書いてあります。で、あと水蒸気場がこれですね。で、ここはコンターは SLP ですという、まあ、パネルのパターンで、これフェーズごとにどう変わっていくかという話なんですね。で、まず、対流と収束が一致してますねみたいなのはあの、まあ、場が変わってきますけど、まあ、そんなに、あ、そうですねって話ですね。で、温度場としてですね、まあ、こう中央温度量が高くて、南側がすごく急に低くなっていて、まあ、この間はですね、あの大気の温度コントラストも強いと、前線的になっていると、だからまあ収束も定常的に維持されるっていう場に温度場として維持されてますよっていうのが、まあ、全期間共通します。で、まあ、これのフォーシングとして、これコンターがですね SST なんですけど、まあ、このコンターは SST で28度線あたりぐらいに沿ってですね、SST のグラジエントもずっと同じところにありますねっていうのが、まあ、このカラーを示しているんです。で、まあ、正規さんの見てたオーシャンロスビーベイブはこれですね。で、これがこっちに移ってしまうと、SST フロントの場所自体がちょっと南側に こっち側が顕在化するんですけど、これはあるんですけど、まあ、水蒸気量が少ないところで対流場を起こさないでずっといるんですが、まあ、これがちょっとこっちに移って水蒸気場も2回目の MGO の時はちょっと場が変わってくるので、こっちが顕在化し始めるっていうのが2個目の炎上で、1個目の炎上はやっぱりこっちで、この場は SST の場はですね、まあこの MGO に関してはほとんど場としては変わらないです。だからこことここはほぼ不変です。で、これとこれが変わっていくんです。で、対流抑制は、まあ、とにかくインド洋上では対流がなかなかできないですね。収束はこんなにあるのに、で、なぜなら水蒸気量が全然少なすぎますねと。それは作りたくても材料はないという話です。で、材料はどこにあるかというと、未対陸上がマキシマムですねと。これがまあ最初のスタートです。で、まあ、気圧場のパターンとしてはですね、北半球側が低圧部、南半球側が高圧部っていうのでモンスーン部をこういうふうに作ってるというのが MGO がない状態のベーシックパターンです。で、MGO をここからどうやって無理やり起こすかっていうことじゃないかと思うんですけど、まあ、MGO があってもなくてもこの海のパターンと、大陸側もその海に強制された温度場のパターンというのは基本的にほとんど変わらないですということが結構大事かなと思います。で、オンセット直前になると、ちょっとゴゴサウスよりも、ちょっと収束線が北側に寄ってくるんですけど、まあでももともとあったもの、SST フロント上に固定されたところというのはですね、まあ位置としては北側にちょっとシフトしますけど、まあ同じものでしょう。で、これは何が起こしているかというと、まあ、さっきも散々言ってましたけど、東インド洋側が継続性としては強くって、で、まあ、こっちもできてますけど、まあ、こっちまでとにかく水蒸気量をここから持ってくるのはなかなか大変なので、ここはだから個々のやつを見てると寿命は短いです。収束はずっとここが一番強いので維持され続けますけど、
平均としてはそこそこの値が出てくるんですけど、まあ、ひたすら強いのができ続けるのはこっちですね。で、まあ、あの抑制と抑制器とドラスティックに変わってるのはやっぱりこっちの水蒸気場が全然違います。この収束、SST フロント上の収束線に沿ってですね、まあ、水蒸気場がこう東に伸びるということが起こっているように見えます。で、気圧場のパターンはですね、相変わらず北半球がまだ低圧で南半球高圧っていうパターンはあんまり変わってないんですけど、こういうところででき始めるとですね、このトラフ、トラフっぽくこっち側も低圧になってくるんですよね。でここにはちょっと低圧のローカルマキシマム、ミニマムがちょろっと見えてますけど、こっちにどうやって低圧の中心を引っ張っていくかという話じゃないかと。違います。でこっちに低圧中心がある限りは何か物、水蒸気の材料があっても全部そっちに持っていかれてしまうわけです。対流をとにかくメインに作る場所っていうのをここに固定しておいて、ここでひたすら対流を起こして左熱関節で低圧化させるっていうことを繰り返せば、まあ、ここに低圧が現れ始める。で、中心が徐々にこっち側に移っていってほしいわけですね。そうすれば東西方向の気圧経度力っていうのも、例えばこの辺なんかちょっと効き始めてるでしょうけど、この気圧のパターンがですね、コンターがですね、この縦に立ってこないと西風吹きようがないですね、気圧経度力が働きようがない。で、まあ、抑制の場合はこういう風になっちゃってるので、これでどうやって東西収束を作るだろうか、作る理由がないわけです。だから何も収束しかないんですけど、まあ、大量ができ水蒸気が運ばれて大量がちょこちょこでき始める、ここが低圧化するということが起こり始めると、東圧はこう南北に立ってきます。でそうすると西風も吹く理由がちょっとずつ生まれますね。でオンセットします。まあ事実を言ってるだけですけど、オンセットすると、まあ、水蒸気が、まあ、インド洋上にたっぷりな状態としてこうセットされさえすれば、まあ、どこで対流が起こってもいいわけですけど、収束が、まあ、こんな北半球にも当然あるわけ で、ちなみに言うとこいつも結構あの水蒸、SST の、逆風向のフロントですねに結構ちゃんと一致します。で、まあ、でもこっちはどっちか結構ふらつくので、そんなに SST の強制として絶対そこにいるっていうような感じはないんですけど、まあ、とにかく水蒸気場がちゃんとインド洋全体に広がりさえすれば、収束の用意されている場所ではどこでも大量に立てる。で、まあ、こっちの場合はちょっと北半球側の方は強くなっているペースに見えますけど、で南半球側にこの SST フロントが固定されてずっと存在してて収束がありますというのは、この期間もオンセットした後もずっと維持はされてるんですけど、ここは今度はあのより西側は水蒸気がとにかく運ばれる条件としては悪いので、まあ、徐々にしょぼくなっています。とにかくここがあのひたすら対流としては持続されやすい、全ての期間を通して。でそうすると、まあ、この気圧場ちょっと見てほしいんですけど、完全に低圧場の中心というのがこの東インド洋、あの一番最初に示したのは28日のスナップでしたけど、これ5日平均です。5日平均でも完全にここが低圧場の中心になっていて、で、まあ、等圧線としてもこう南北に立つので、そうすると、まあ、祭りのギルのパターンと言うべきなのか分からないですけど、まあ、ここの低圧の撮影サイクロンと、まあ、ここの一つと、でそれに応じた風がこう吹きますので、どっちから北半球から吹いてきてもここに集まってくるし、こっちから吹いてきてもここに集まってくる。で、海大陸から来る水蒸気もここに集まる宿命ですよねっていう状態になります。で、これがオンセットになります。で、まあ、そうなると、まあ、ここがひたすら強く、しばらくの間は強くなれるというのが大陸の結果として、結果と原因が大陸じゃないっていう。大陸ができたから水蒸気が増えて、大陸ができたから気圧が下がって。
じゃないっていうのはなぜ言える、はい、1000ヘクトパスカルの水蒸気量を対流の結果だとは思っていないということです。凝結光では下ですから。850とか500の850は完全に逆転してしまいます。だから対流ができた結果の水蒸気量が、あ、ここで増大しましたねっていう結果になります。逆というのは、対流ができない限りは増えない。でも5日平均で見て、はい、だからさっきのところは増えてくるの、減ってくるの。5日平均でさっきのところは増えている。1000テクストパスカルでも増えている。でそれは、まあ、あの5日平均ではどっちとも言えないというのをおっしゃる通りなんですけど、前回示したホフメランのパターンというのは、ここの対流ができる前にまず水蒸気ができて、水蒸気が増えて、水蒸気が増えてから対流ができるっていうのは、ここの対流を見ている限りはそれは1000ヘクトパスカルで見ていればそうなんです。それは原因なかったです。凝結光度より下の水蒸気量っていうのは対流ができて増えるんじゃなくて、むしろ対流ができたら減る方向に行きますから、それは消費されるものです。じゃあ850は変化ですよ、もちろん。海帯区域から来たっていうのはなぜ？海帯区域から来たっていうのは、まあ、この5日平均で見てるのは広がってるように見えますねっていうことを言ってるだけですけど、それは前回ボルテックスが一個一個トレースしていくと、それは動いてますね。で、水蒸気のマキシモムの中心がそれについていってますねっていうのは、それは前回だから、それは前提にできるかなと思います。違いますか。いや、原因と結果が逆だとは思わないです。普通は850で見るのが当たり前になってるから、結果としてしか水蒸気を見れないんですけど、あるいはリラティブヒューミニティで水蒸気を調べていたら、それは結果でしかないですね。だけど凝結光度よりも下の絶対量としてミキシングレーションを見ている限りは、それはソースでしかないですね。対流がもしできてしまったら、それはソースは消費されて減る方向に行くべきですから。すいません、海帯域からのボルテックスというのは、その時期にしかないんですか？その時夏とかそういう話ですか？あ、いえ、このオンセットに関わる以前にも、そういう現象があったんです。ボルテックス自体は結構定常的な現象に見えます。他の季節とかっていうところまで見てないですけど、例えば MJO123 どれを見ても、ボルテックスは1の前も見えます、はい、9月にもある。でそれが定常的なのはもともと地形性だからだと思っています。だから、スマトラと、まあ、だからこのモンスーンフローがこう吹いている限りはスマトラの、まあ、速度が大きいところと海上のサウスイースタリーが強いところの差分として必ずボルテックスができます。で、まあ、上空は東からなので、まあ、定期的にここに固定されたボルテックスがちょいちょいポコッと出ていくっていうような現象のようです。だからそのなんだフィルターして何日で力学的に何とかロスリベートとかそういう話ではどうもないんです。今回だけそれが結局今回だけ、例えば対流抑制よりもさらに前はどうだったのかという話です。なるほど、そこまで追っかけてなかったですけど、あるっていうのはあります、ね、だからそこがなんで対流抑制のままでさせたのかは別な疑問だと思いますけど、それは分かんないです、まあ、AGU で言われたのは、視野不安定、ここの収束が定常的にあるんだとしたら、まあ、大きく見ればここの、弱い風とここの強い風の視
視野が常にここにあるということです。で、ここはその視野の強さに応じて、しかるべき視野不安定がこう波々と起こって、ボルテックスはそれに応じて必ずできるべきだというような理屈をおっしゃってた方もいます。で、まあ、なるほどなと思います。で、それは何だ、台風の発生なんかに関して、その視野不安定でボルテックスの中心ができて、それが種になってるんですよみたいな話っていうのは、本当にあるんですけど、それはそれで、もちろん無関係じゃないだろうなと思います。なので、だから、前回一個一個ボルテックスをトレースしたんですけど、それがなんで1500キロ間隔なのかとか、その辺を決めてるのは視野不安定の理屈かもしれません。で、まあ、この水蒸気があるのに、で、ボルテックスもきっと定常的に何回も来てるのに、この対流抑制の時はなかなか一気に来ないね。だからこれより前とここの差を見ればいい話なんでしょうけど、そこは見ていないです。まあ、だからそれも徐々に、これはまあそのちょっと前に比べればやっと増えたっていう状況なのかもしれないですけど、もうちょっと直前で、ムカビューティーにしたにもかかわらず、東西にのっぴり海流が直前あるように見えるけど、まあ、これですね、はいはい、にしても残ってるけど、東の方だけ強いのが残ってるとかいうのはどうやってわかるんですか。西側はすぐ消えるのが多くて、東側は残ってるから東の規模が多くみたいな話だと思うんですけど、はい、でもミカレイティングも結構残ってるじゃないですか。ああ、そうですね、はい、それは何なのか分かんない。それは個別に見てたっていうぐらいのざっくりした話ですけど、そしたら平均しちゃうと差が出ちゃうのかなと思ってたんですよ。そのスタップショットと同じ強さでも、まあ、数かける寿命ですよね。で、数が多いだけで寿命はいまいちっていうのがあるか、寿命と規模は結構大きいのに、できるとボンっていうやつか、それは結構トントンかもしれませんね。それは小さいのが数多く出たってことですか。そうですね、だからここは収束としては安定してるので、それで同じ IR に結果的にこうなるのは、だから不思議っちゃ不思議なのかもしれないですけど、あ、でも、なんでしょうね、まあ、直前期はもう結構、対流抑制の後半からちょこちょこもうボルテックスがいくつか来ているから、まあ、こんなにちょっぴりしたものが見えてば極大が出てるんですけど、こういうのが、ここに、こういう場所に徐々に届く回数が増えていけばいくほど、まあ、ここはここで後半伸びていくわけですよね、IR のスコアとしては。まあ、だから、結果的に平均してトントンになるのは、理屈はいろいろあると思うんですけど、最初の2日で稼ぐか、期間全体の数で稼ぐか。一個一個の寿命が長いから、それは要素がいっぱいあるので、あんまりそこは。トントンになったら分かるんだけど、トントンとなったときに、どうして東側だけを重要だって言えるのか。はい、いや、それだけを重要だって今言いたいわけじゃなくて、今大きいのは、まあ、何が大きい、事実として大きいのは、低圧化が大きいです。で、水蒸気量もここは大きいです。西側よりもこっちの方が、まあまあ、この操作に近いので、まあ、だトントンになりつつありますけど、でだから、ここはトントンなんですよ、直前は。でオンセットした後、あるいはマチュアになった時に、ずっと続くのはこのスマートラ沖というのが一番続きやすい、どの期間でも一番操作に近いです。で、ひたすら続きやすい場所というのが、ひたすら火種つかみが起こるので、継続的に一番火種つかみが起こったところが、結果的には低圧化も一番、それ積み重ねなので、
ていうやつはインテグラルっていう気ですね。ずっとこれはスナップでしか見てないですけど、この3つの期間の平均で一番対流がたくさん立ったところはどこですかっていうのが、この低圧部の中心がどこに行きましたかっていうことになるんですけど、毎日起きてる難しく思います。毎日起こってるっていうのと大規模な収束が効くっていうのと両方、特に直前直後は両方が重なってくるので、それを分けるのがかなり厳しいと思います。でもどの条件にしても、どの時期にしても、このスマートローキーっていうのは水蒸気量にしても収束量にしても条件が整いやすいっていうのは全ての期間で言える話なので、そこが一番結果的にトータルとして手厚化しやすいっていうのはいいんじゃないでしょうか。違います。その時はインドの南というかインドの西とかの赤いのは見ない。どこですか。あ、僕こういう話をする。そうそう、とかその下の赤道付近。見なくはないですよ。これ、ここに水蒸気量があって収束量があれば、まあ、ちゃんとできますよね。それはいいんです。それは、はい、インドネシアから来たのに、こっちはインドネシアじゃないんじゃないですかね。もともとインドはインドだよ、こういう想像になっているので、そのので北半球はこっちがもちろんあるので、その次のスライドで、はい、その80度イーストぐらいに、はい、80度ここでいいですか、うん、はい、ここです、そうそう、はい、それは海大陸から来た、はい、そうですね。これまあ平均だとどっちからでも行けそうにしか見えないですけど、これは下から来たとかっていうものではない。ボルテックスのトレースを一個一個行っていると、ここ期間にここに入ってくるっていうのは3つぐらいあります。この期間で。で、その時はインドネシアのすぐ西のところが減ってるのはそこにボルテックスがなかった。インドネシアのどこですか。ここですか。はい。そうですね。はい。そこだと思います。ここで今できようとしてるみたいなボルテックスの平均的な状況だと思います。私もその前回の話を聞いてないんでわからないんですけど、あ、そうですか。前回の想像言われました。はい。10070度とか60度のところまでインドネシアからボルテックスが出てる。70度、統計70度とか統計60度の、ね、ここでできたボルテックスをずっとこういってここにもう何ですか、この辺まで来てこの辺でしょ、なんかこうぐるぐるブローチをして、なんかここに入ってくるやつも戻ってくるやつもいるし、マキシマムとしてもなんかちょっとよくわかんないちょっていうのが この辺の話です。ここでできて、この収束線に沿ってなんか、まあ、この視野不安定の起こっている線に沿ってと出てきたのか、どっちでも同じみたいな話なんですね。ここに沿って、ボルテックスがこう流れていく。で流れていくに従って、ここで持っていた水蒸気のソースっていうのをこっちに運んでいるっていうのが、南半球側に関してはそれが言えるって話。北半球側は別のソースがインドとか、あったりするので、であとベンガル湾とかに別な大陸が立ちたりするので、あんまり方向への対立するので、北半球側はちょっと記述してないですけど、ただこの NGO がオンセットするっていう時に西側に抜けていく、あまりだから重要でないとは言えませんけど、結果的に西側に抜けていって
本体を作るのにあまり寄与してなさそうなので北の北半球は。本体というのは要するに中央インド洋でこの、まあ、メインの大量がとにかくでかくなってその中心が一番その IR が低いという状況を作りたいわけですけど、ここに何が寄与するかを説明したい。まあ、両半球側にそれぞれサブがいますけど、北半球はそんなにそのメインに寄与してないと見えます。でこのマチュアステージのここに至るまでにここの水蒸気をどうやって増やしますかっていうと、ここは全く寄与してないとは言いませんけど、ここに沿って流れて、もともと、ですね、こいつとこの辺の水なんですが、ここで一回水蒸気場として分離してるんです。でこっちはこっちで西に流れていくんです。この収束線に沿って何かできてっていうのは起こるんですけど、無関係ではないけど、これが赤道寄りに入ってくるとかそういうことはあんまり起こっていないので、こっちが何かメインで寄与しているというふうには見えないです。で、まあ、大陸のホルメラーで見てもここでできたものが南に向かってくるみたいなのはそんなに顕著ではないです。むしろここでできたものがこの赤道上に向かって赤道上で死ぬっていうのが繰り返し起こってるっていうのが前回の主張ですけど、それは事実ですね。だからこの赤道上でどうやって対流中心がどんどんでかくなっていくということをリーズナブルに起こせばいいかっていう話です。で、原因が知りたいから結果である850の水蒸気を見ます。1000ヘクトパスカルの水蒸気を見てるのはそういうです。それは結果ではなくて原因だと思っています。で、まあ、気圧場は、まあ期間のインテグレーションとして対流がどれだけたくさん継続的に起こったかとして低圧場が出てくるんですけど、だからたくさん対流が起こらないとこういう低圧っていうのは起こらないですね。でもこういうところとこういうところと低圧化していきます。まあ、結果論としてはですね、この東インド洋が一番低圧化する大きなサイズの低圧場として現れます。でこうやってこの低圧場が大きなサイズとして整うってことが起これば、今度はここに物が集まるので、ボルテックスで運んでも何で運んでもいいですけど、気流で運ぼうと西側にやろうと東側にやろうと、物はとにかくこの低圧場に集まってくる状況が整いますよねということです。でこれがオンセプトなんじゃないですかということです。そうするとこういう状態が整ってしまえば、対流が超寿命化するのはもう理屈そんなに難しくないじゃないですか。あとは、ここの大量が何個できたとしてもですね、超寿命化して不思議はない状態になってるから、結果として成熟期っていうふうに、まあ、全体として見れば、そういうふうに言える状況が整っていくと。で水蒸気にも困る状態ではない。で、収束も東西方向から風が手集まりに対して集まってくる状況になってる。でそれが整ったのに、今度じゃあそれが終わるのは何なのかっていう話の方が、まあ、僕は不思議だったんですけど、まあ、ここまではそんなにないんですけど、手厚化しましたね、集まってきましたねと、絶対でかくなりましたっていう、まあ、そうだろうなっていう感じの話だと思います。で、はい。何ですか？
ストレッチビルディングブロックといって、はい、このブロックの対流活動と波の活動が来るの で要は眼光とかで観測しているというように、それから8日ぐらいの周期について、で 最初そこら辺はみんな、小室杉だなとか、アナリスも言ったけど、構造上はイナシブラティングの方が面白いです。で、そういうのキーパーに来てるんだと、で、そいつの波と、相互作用して、より大きくなって、どんどんでかくなっていくので、整合されますよね。っていうのをグラウンドハウンドでも論文していて、で、ただ彼らは、ただ波に関して実は推測で、この映画に似てるから、ここは波に違いないって言って、そこは変なし、絶対おかしな。ただし、そこででかくなるのに対しては、東起源で来てるでしょというふうに言っているので、で、多分それに対して、あ、やっぱり東知ってますよねっていう証拠を与えようとして、ドーソンですが、なるほど。だからその2つを合わせると、ある意味、今のこれになるので、同解釈するようにしたので、それを本当にイナーシブラグなのか、ロスなのか、コンボルスなのか、もしくは何でもいいのか、そこら辺は分からないし、で、その本当にストレスがどうかってなって、しっかりと分からないけど、でもそういうのは言われて6分になっているので、例えば今の、今まで結論だけど、これ初めて見ましたって言っても、もう6分になっているので、でその6分実は、パウトでもありじゃなくて、パウトだけでも2本ぐらい、1位に出てるので、はい、なんか新しさを言わないといけないし、もうちょっと待ってかな。あとはその東から来てるんだったら、そこは早く読んで、たぶんジョンソンが出してるんで、何人か来るはずなんですよ。はい、で、ジョンソンが来て、もうちょっとそれのデータくれと思って、私が来てるってことがあったら、ただ論点だったと思うんですよ。何人かの注目はしているんだけど、はい、ただ彼も言ってたのは、本当にそれが何人だったかなのか、それともより、本当にこう常に実は、こういうのが起きているかもしれない。なんで常に起きているかもしれないということは、条件的にやってやるし、研究した人がいて、そのストレートビルディングブロックで、そういうビデオでということもやっている人がいるので、全部もしかしたら、ストーリーに合うかもしれない。僕はそのストーリー的には新しいと思ってなくて、みんな水蒸気は西から、東から来てますよねって、みんな言ってますよね。で、その水蒸気を何々派で持ってくるとか、そこが違うだけの話ですね。で、なんかその…それを大丈夫かで、僕は、最初は安永さんが、MRG で説明して、でも、中央に蓄積する根拠になるのかなっていうのが僕の最初の疑問だった。で、その…オンセットじゃないの？ミスモンだけど、オンセット。聞いてないの？見てた。どっか見てた。誰か見てた。11人見てました。そこまで見られてペプルとかで言って、あとどちらかというとドライの大事だって話をしていて、あとミスモの安永さんの論文って GPS 加工水量でピークがだんだんコンセプト前に上がってきますっていうのは、 MRG で水蒸気がのピークが来てますねっていう話でしたね。で、まあ、ピークがそれに一致してこうだんだん来る、何回か来るっていうのはコンセプト前に見えてるっていうのはもちろん全然いいんですし、そういう話だったと思うんですけど、でもそのベーシックステートがこう上がっていくためにはこうアキュミレーションさせられるのかっていう、だから通り過ぎちゃったら意味ないわけじゃないですか。だからその東西方向に一応に素通りするだけだと意味なくて、中央インド洋でどうやってとどまるのかなっていうのは、その安永さんのはちょっとよく分かんなかったですね。で、本当にその波で言ったらその蓄積のところはどうしても説明できないんだけど、別で出てるジェニファー・デイビソンの論文とか何かそういうのを言っていて、結局だとハンズ&チェーンとか合わせるとかのパウンドとブライトリュームとかストライムというのも結局サプライズさせるときに期待にしてたのがあるんだよ。っていうのが、大事で、で、なんか1時間とか、それをなんかそこのガンのレーダーのエスコードとか、そのレーダーを使って、その結局、たまる蓄積のところ行くやったって、メリット観察が来てるから、こういうやつ何回転機しかならなくて、ただそのためには定期的にそういうのを作らないと、たまるっていうことにたまらなくて、そういうのが見えちゃうので、そこら辺が、たまるのにはローカルだけど、ローカルでそういうことを聞いてるんだけど、そこの場を作る。そう、だから部分的に寄与すること自体はいいんですけど、決定的に水蒸気
十分そこにとどまらせれるのかなっていうのは、もうちょっと別なシナリオがあってもいいのかなっていう話ですね。で、まあ、そこにあのこういうボルテックスみたいのは別にその力学波動でも何でもないですけど、これはこれで存在してるので何かやらかすだろうという視点です。でこれは別にそのインド洋の中でしか存在できてないので、そもそも地形に固定されたものが主役なんてニョコニョコしてるだけなんで、その収束線がある線上でしか存在しないわけです。で、まあ、そうすると、まあ、フィルターかけて地球一周できるような力学波動とは全くこう起源も違えば出来方も違いますねっていう話で。だけど一番大事なのは最下層だけに関してはある程度の説明ができるってことです。で、順番的に深い構造として何かもあのドンって持ってこれるかって言ったらそんなにすごくないんですけど、最下層の凝結、しかも少なくとも凝結構より下の、まあ、一番対流ジェネレーションに対して本質的である水蒸気を運ぶっていうのに関してはある程度の役割を果たすでしょうというのが、まあ、僕はだから大筋のシナリオとしては全然反応してないですし、他の人が言ってる 西に向かう何かが水蒸気を持ってくるんだと、それが温泉と効くんだっていうことは他の人が言ってることと基本的に一致してるけど、それを言うのに何々波、いろんな種類の波がこれ部分的に寄与してますっていういろいろな意味で言ってると思うんですけど、それは別にそれで否定してなくて、で、これもあるんじゃないでしょうかっていうことです。もう最下層の1000ヘクトパスカルで誰かものを見たでしょうかっていう。でも本来凝結させるためには対流の運転よりも下の水蒸気を凝結させなきゃいけないから、ここが本質じゃないですかって言いたいですね。で、多くの研究が850とか 上の、まあ、波は綺麗なんですけど、で説明はしやすいです。で絶対寄与もしてるんですけど、850より上ってことは絶対大量の結果を混ざって見てしまうので、原因と結果両方混ざっちゃいますっていう批判は、それは850で見てる限りは免れないと思うんですけど、1000で見れば大量の原因であることは保証できると。対流ができたらむしろ消費されて減る方向に行くべきものですから、そこの変動を見た方がオンセット直前直後のパターンとしては面白いかなという話です。でもそれはディスチャージリチャージの関係にはすごく有効だと思いますけど、いくら仮想に水蒸気が溜まっていて、いつ MJ が起きてもいいような状態に不安定が溜まっていたとしても、やっぱりそれを住宅地に持ち上げて実際に凝結が始まらないと、あ、もちろんです、はい、MJO のこういった巨大な、そうそうそう、はい、できないから、そうもちろん、何がそういう大変のオーガニゼーションシステマティックな水蒸気の持ち上げをもたらしているかっていうところ、結構重要なことじゃないかと思うんですけど、はいはい、そういう意味で言うと、1000ヘクトパスカルの水蒸気っていうのは、なんていうか、必要条件というか、はい、ベーシックな、はい、しょぼい対流を、まずしょぼい対流さえ起こらない状態から、しょぼい対流をどうやって起こすかって話をしてるんですね、はい、僕はイニシエーションがやりたいので、はいはい、だからオンセットの直前と直後と、まあ、対流抑制の段階からの最初の3段階を注目してたのがそういう意味なんですけど、はい、でその一番最初の前提条件は収束がなきゃ持ち上げようがないので、収束がどこにあるでしょうかっていう話を SST フロントと対応して、まずここにありますねっていう話をしてます。でその次に収束がいくらあっても用意されてても、そこに水蒸気が来ない限りはしょぼい対流しかできないですよねと思うので、じゃあそのもうちょっと多い水蒸気をどこから持ってきましょうかという話になって、それはまあ、皆さんがおっしゃってるシナリオと同じ通りですけど、東側から持ってきましょうと。でもあくまでしょぼい対流をもうちょっと強くしてイニシエーションを起こすっていう話なんだったら850より下ですよねって言ってる話なんだ。そこは別に何だろう、オーガニゼーションに対していろんなもっと別の要素が効いてくるって話は全然いいんですけど、そこに対して僕は
反論するとか全然ないんですよ。だけどそもそもイニシエーションを起こすきっかけとしては収束はもうすでに用意された。抑制器だって収束はもうすでにあるんですよ。それに何を助かってたら水蒸気しかないわけですけど、その水蒸気をどうやって助かってたら地表面フラックスで海面から持ってくるか移流かって話になるんですけど、でまあじゃあ移流なんでしょうねっていうのはまあ大方の人が言ってる通りですけど、その移流はこういうボルテックスが寄与してそうですっていう話をしてるだけで、そんなに、はい、なんか他の話と大それて違うことを見つけたと言ってるわけではないと思うんですけど、ただまあ1000ヘクトパスカルに注目してるっていう理由と、まあ、根拠というか必然性はそこにあるんですよ。それってあれですね、ビーガンとかどこだって、ビューは積んでるんだけど、水蒸気モードじゃない、水蒸気だよ、水蒸気モードというのは変なし、そこが大事だってことは、ちょっと水蒸気モードって違うな。そうですね、水蒸気モードって言ってるのは、もうちょっと延長的に積算した話になるんですよ。変なし、どんな例で、要は取れるんですね。だから中層はもちろん効くと思うし、そこも含めてトータルで統計的にいろいろ処理してこれが優位みたいな話を持っていくためにはそういうことも考えた方がいいのかなとは思うんですけど、今統計的に持っていく前にオンセットする直前に何をどうやってオンセットさせるか、無理やり、まあ、かなり無理やりな力は働かない限りオンセットできないわけですけど、それは何なんだろうという。水蒸気モードっていうのはオンセットする理由も含めてるし、オンセットした後に発達して伝播するという話も両方含まっちゃってるので、それはそれで綺麗な世界なんですけど、僕はでもオンセットする前の部分だけを取り出して何かもうちょっと詳しく見えないでしょうか、プロセスを見れないでしょうかっていうことをいじってるんだと思いますけど、位置づけとしては。そうですね、はい、だからその綺麗に周期性のある、まあ、綺麗な力学モードで解決できれば僕はそうしたかったんですけど、あんまりしないし綺麗にいかないなという話です。しかも南半球だけがまず最初に起こるっていうのも不自然ですよね。でなんかまあホフメラー書いたりとかフィルターかけたりとかするときに、まあ非対称でも対称でもいいんですけど、そのインド洋がそういう平均化かけてきれいにまあそうだねっていう場であればいいんですけど、明らかに汚いので、その北半球が北半球で結構勝手なことをインド大陸の周りでやってるし、南半球は南半球でまあ SST フロントがあって全然北と全然条件が違うし、それを赤道対称非対称とかでフィルターかけてきれいな離逆モードはもちろん出ますけど、それだけで処理しようとすると何だろう、あんまりうまくいかないなということです。そこでうまく説明できてる部分はもちろん全然否定するものではない。何だっけ、ですね、まあ、イニシエーションが言いたかったって話なんですけど、で、まあ、そういう話を追っかけていると、結局、東に動いて衰退、インド洋では結局衰退という事実が起こるわけですけど、でそれはじゃあ何なのかっていう話を見るとですね、まあ、マチュアな時っていうのは結構きれいな松の色っぽい感じになってですね、ここになんかきれいな渦巻いてるし、こっち側もこっち側で、まあ、渦の極大が出てくる、まあ、収束の極大でもあるんですけど、渦の極大でもあるんです。で、まあ、結構いわゆる赤道対称できれいな状態になって、ここに何ですかね、いろんな平均をかけてそのパターンを見ましょうは納得できるんですけど、まあ、これもいいか、でもここに赤道対称とか非対称とかかなり言いづらいなと思います。だからこことここは分けた方がいいな。で、まあ、こうなってきたらあとはもう文句なくて綺麗ですね、対象になりました、綺麗になりました。で、まあ、これがオンセット
そう、あるいはこちらですね、誰が見ても分かる状態になるわけですけど、こうなると今度こいつらが、きれいなロスディアができてですね、どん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 西に行ってしまうということが今度は、何をするかという話なんですけど、まあ、当然ここに水蒸気の極大はあるわけですね。でこれがどんどん、まあ、最も大きなボルテックスの一つとしてですね、西に行ってしまうわけです。そうすると、まあ、こっちから来てほしいんですけど、まあ、風のパターンとしてなんか、分かれてしまうんですね。それはですね、何でかっていうと、このロスビーウェーブ自体が結構ちゃんとした低圧部としてこう独立してしまうので、だからこの東インド洋側が低圧部でそこに全部が集まってきますっていう状態ではなくなってくるんですね。こいつはこいつで物を集めてしまう力を持ってしまうの で巨大な勢力になりつつ西に逃げてしまうということを引き起こすと、結果的に東西にですね、湿潤な領域っていうのが分離してしまうということが、まあ、必然的に起こります。で、まあ、ここが低圧なのか変わってないんですけど、ここのこいつらがですね、水蒸気場をこう西に持ってってしまうと、まあ、この中央インド洋で対流が長寿命で維持される理由を徐々に失うわけです。で、まあ、収束もかなり弱くなってしまう。で、まあ、最初からずっとここにはいるんですけど、まあ、ここも、ね、いかんとも知らないっていうのは、ここからここに水蒸気を持ってくる術がなくなってきてしまうので、でそうするとですね、まあ、ここの中央インド洋上っていうのは水蒸気が集まってくる理由を失いますよ、ね、でこれを平均して見たとき、ホグメラみたいなので見たときに中心は当然こっち側に移って見えると。で、それが完全に終わってしまうんです、ね、だからまあこれもう注意度になっちゃってますけど、まあ、ボルテックスによるこう水蒸気の極大というのはちょこちょこ残ってるんですけど、まあ、中央インド洋に集まってくる理由はもうなくなってしまうと。そうすると太平洋抑制期の時に見られてるのがですね、等圧線が東西に伸びるような状況になっちゃってて、まあこれ抑制期のパターンに戻りそうな今勢いになってます。そうすると、まあ、海大陸が低圧です。まあ、水蒸気もともと多いので、そこで大陸は、これもうほとんど日変化大陸ですけど、陸上だけに固定されてますので。で、これを、じゃあこの5つのフェーズをホグメラーで見たときに、中央から東に中心が動いシフトしたように見えると。これが結局、M 字の投資の実態なんじゃないかっていうのが、まあ、これで見えてくることですね。で、まあ、ここの図をでっかくしてみましたっていうのはまあいいですね。なんかもうそういうつもりだったんですけど、いいです。でちょっと見てほしいのは延長断面で、まあ、どういう深さの収束があるのかっていうことですね。これはですね、高さが300ヘクト、まあこれシグマ面なんでちょっとあれですけど、300ヘクトぐらいまでの高さで、15度 S から5度ノースまでです。で、SST 温度は5度から10度あたりのところであるわけですけど、まあ、その直上で破線が収束量ですね。まあこういう収束が500ヘクトパスカルよりも下に存在する。もうちょっと下ですね。大陸抑制の時でも、まあ、こういう収束っていうのは結構深いんです、ね、それは、まあ、600よりも下がですね、南が冷たくて北が暖かいっていう温度場のパターンとしてもう固定されてるので、まあ、そのグラジエントはもう常にここに起こるわけですね。でだから一番最初に見せたホフメラは1000ヘクトパスカルだけでしか見てなかったので、このコードだけでずっとありますねって言ってたわけですけど、まあ、高さ方向にしても700ヘクトパスカルぐらいまではこのパターンがずっと期間中あります。多少の強弱はあります。カラーは何ですか？
あ、カラーが、温度偏差ですね。1度こっち側が高いと。こっち側が、まあ、2度ぐらい低いんですけど。まあ、温偏差で見てるの。で、まあ要するに3キロよりも下ぐらいの場所っていうので、完全にその赤道に中心に暖気があって、それに相対的に南側が、まあ、強い寒気になっている。で、このパターンというのがずっと維持されてて、そこに必然的に収束は定常的にできると。で、そもそもこれを強制しているのが、まあ、海面水温のパターンはずっとこのまんまなので、まあ、3キロぐらいまでは海面水温がこの温度場を強制しているというふうにも言えます。ただ、まあ、MGO ができるとこの辺は結構変わりますけど、まあ、この東西方向の温度場のパターンというのは、ずっと期間中維持されています。まあ、水平で見るとこうだったっていうのが、延直にも3キロぐらいまではこのパターンになってますよということです。で、大流抑制の時は、要するに合同サウスぐらいの方に収束線がありましたねっていうのはあったんですけど、まあ、ここのことを言ってるわけですね。で、オンセット直前はちょこちょこと、赤道側にこううねって、うねったりちょっとしてきてるので、若干北にずれたりしてますけど、まあ、収束としてはですね、この10の S ぐらいから、ここが全体的に収束ですと。で、その中心、マキシマムがここにちょっとずれたり、こっちにずれたりとかっていうのは、多少バリエーションがあるんですけど、まあ、温度差のパターンとしてですね、こっち側が暖気、こっち側が寒気で、その間に収束っていうのは、ここも変わりました。でまあ、温度場は維持されますという話です。で、まあ、これよくてですね。で問題はですね、水蒸気流なんですけど、まあ、これがドラスティックに変わります。要するに、西から何かが持ってこられてない状況では、まあ、16g がそこそこしかない。そこそこしかない状態で、まあ、収束力だけはものすごく強いんですけど、まあ、これでいくら何を持ち上げてもなかなか強くはなりようがないよねっていう状況になっているわけです。でもこの収束線上にちょこっとこの 16g の極大があるという程度なのがこの対流抑制の状況ですね。で、まあ、さっき水平画面でいろいろ議論しましたけど、まあ、ボルテックスにならないで、まあ、何でもいいんですけど、水蒸気量を西から東から持ってきてやれば、まあ、収束量としてはですね、まあ、強くなって弱くなってしますけど、持ち上げるものがやってくるので、かなり広い土体で出てくるので、収束でありさえすれば、いつでも大量を立てるし、まあ、条件が整えば、長寿命もなれるという状況に整っていきます。これがオンセット直前の状態です。でこれが、まあ、ですね、行月行動の線とか書いてあるんですよね。でも、まあ、要するにこういうところよりも下の水蒸気量が大事なんですよね。これをどうやって持ち上げるのかっていう話がイニシエーションですから。で、まあ、この850とかのこの辺の水蒸気量の変動って、まあ、完全にコンベクションの欠陥になってしまうので、まあ、それじゃなくてこっちでしょって言ってるのが、まあ、水平を1000ヘクトパスカルにしている理由です。で、直後は、まあ、まあさらに増えますねと言うんですけど、で、まあ、成熟期までとにかく量としてはですね、あんまり、まあ、17をベラボに超えるみたいなことは量的にはないです。で、どっちかというと、まあ、層としても1キロよりも上に湿潤層がどんどん深くなっていくみたいな話ではなくて、とにかく、まあ、500m とかそれよりも下の溶結高度よりも下の水蒸気混合比ですね、16よりも少なくとも16以上、まあ、17あると言っていいですけど、まあ、それぐらいのところっていうのがどれぐらいの領域に広がるかっていうのがまずないと、収束があったところで持ち上げるものがないという状況になるので、まあ、それが結果的にダウンのナチュアルとそのオンセット前の、まあ、決定的な差だと。まあ、収束はだから間違いになると、この赤道側にこれ東西成分も加わってくるので、赤道側がメインになってくるんですけど、
まあ、こっちの南側でももちろんこう、こういうのが生き残ってはいます。で、まあ、こっちも消防隊がちょこちょこできてるんですけど、まあ、こっちが当然メインになって、まあ、全体としての代表はこっちでみんな見てる通りです。という感じですね。で、また、なんだ、あれ、これだけちょっとずれが、まあ、投資に始まるとですね、あの東西方向に出場員来ても分離してしまうという話をしたんですけど、別にロスビーウェーブが結構な勢力を持ってですね、水上出場員領域を西に持ってってしまうと。で、こっちはこっちで、あの低圧場っていうのがこう、低圧場に対して集まっていくという話になると、中央インド洋は低圧場の中心だったわけじゃないので、そこが苦しくなってくると、まあ、要するに分離していくわけです。そうするとまあ減ります。で、深さとしても、深さはその変わらないですけど、まあ、重力を切り始めるところがちょっと出てくる。で、投資しっかり投資にして抜け切ってしまうと、まあ、こういう状況になります。だからちょっとしたマキシマムが残ってても、まあ、せいぜいこういう状況なので、まあ、これ以上、中央インド洋上で、まあ、収束量も発散まで近くなってしまうし、水蒸気も減る一方なので、まあ、これはインド洋上で維持される理由を失います。でそうすると、まあ、こっちの海大陸上に日円化大陸がひたすら立ってるっていうのはまあ終わらないわけですけど、そうすると見かけ上中心はこっちに移ったように当然見えるという話なんじゃないかと。で、まあ、だからそれを話をまとめると、まあ、かなり話が発散してしまいましたけど、まあ、ちょっと5日ごとぐらいに期間を分けて、まあ、これの前の話っていうのは、まあ、個々の一個一個の MCS の追っかけて、地道に追っかけて、そいつらがどこで生まれ、どこで死ぬかという話をしてたんですけど、まあ、それをトータルとして5日間ぐらいで、まあ、このそれぞれの期間に分けてですね、まあ、特徴を見ると、まあ、その大体3つぐらいの MCS を平均したような病状になるわけです。そうすると収束と水蒸気盤の変化というのはオーセット直前直後で全然違います。で、まあ、それを見てた時に一番重要そうなのは、とにかく海大陸区域から出場域をどうやって拡大さ東に西に拡大させるかということのように見える。で、大量発達がとにかく継続性が持たされ始めると、東インド側というのは大規模の低圧場に結果としてなっていて、まあ、それはただの事実です。そうなってくると、まあ、マチュアになっても不思議じゃない状況は、まあ、ある意味全ての面から整ってくるというところです。で、じゃあそれがどうやって終わるかっていうと、まあ、自ら生み出したこいつが、力を持ちすぎて西に逃げていくので、まあ、半分勢力を持ち出されて、まあ、封じにしてしまう。そうすると、まあ、中央インド洋上の大陸っていうのが維持される必然性を失う理由を失っていくので、まあ、もともと水蒸気が豊富だった海大陸上の大陸っていうのが、まあ、残ってるような状態になる。そうするとそれをこう僕名欄で見れば東進と見える。ということが、まあ、この今回の事例に関しては、まあ、この、まあ、事実の記述をまとめたシナリオからすると、まあ、こう言えるんだねという話です。はい、話は大体以上です。南に水蒸気が満開されて、大陸が立って南側の SST のフラゲントに行って、それが東西収束でそういうところに立ってて、それがポンとイクエーターに移るのは南北じゃなくて東西収束だっていう話になってたんですけど、それは結局何をもたらしたんですか？南北じゃなくて東西収束。東西収束だって一回質問したとき言ってたような気がしたんですけど、はい、南北だけじゃなくて東西も含めると収束域はイクイターナに変わったからそれが出たみたいな、それは何でしょうね。
はい、オンセット前というのは南北がメインなんですけど、オンセットすると東西が加わってきてっていう話のことですね。でもそのオンセットするっていうのは赤道側にすでに立つってことなんですか？そうじゃなくて南側がいっぱい立てばそれをオンセットしてるんですか？収束、東西収束の期限が新規期限というか、はい、東西収束の期限ですか？東西収束の期限を東西収束したから赤道で太陽が立つっていう話なんですよね。南だったのに、うん、なるほど、収束をどうやって作るかっていいですか、はい、東西収束をコモンデアゾーンが作っていると思っています。東側の東インド洋が大規模な低圧になるっていうことが大事だと思っています。でもそれのためには先にセントラルに大陸が立たないといけないんじゃないですか？ずっと南だけ立ってても東側に、はい、そうですね、はい。でだからまあここはちょオンセット直前の状況というのが微妙なんですけど、最初は 5°Sと言いましたけど、実はこのスマトラの根元っていうのはエクエーターなんです。エクエーターから微妙に5度サウスに向かって伸びているという部分なんです。だからこの水蒸気源の根っこはエクエーターなんです。でオンセット直前っていうのは東インド洋の赤道上で対流はまとまってるんですけど、これココはですね、もうちょっと南でできてるやつも結局南風に流されて赤道に集まるという結果になるので、まあ、こういう平均盤になるんだと思うんですけど、じゃあそのセントラルインド洋で対流の中心が移るのも海底下に流されているし、そうですね、それが、はい、そもそもそれで、はいはい、だから南でできたとしても、まあ、この状況だとしてもです、ね、この平均したらここになっちゃいますけど、ここを見てるとこの状況でもできたものは北に行くんですよ。でそれをここのものを見たのは前回の事例解説なんですけど、できたものはみんな北に行くんです。どの機関でも全て、まあそれはこういう背景があるんですけど、ここから見るとずっと南しか出てなかったのがピリポってこうジャンプしたように見えたんですよ。どの辺の話になっちゃう？南北の方向になってますか？なるほど。全部が北に行ってるっていう感じじゃなくて、どうしたらいいの？どの辺なの？この5つ目の矢印あたりまでは元の辺まではだったのに、急にそこから急にここですね。その前の4つは北に行かないけど、急にそれだけ行ったのは何なのかな。うん、はい、なんでなのかなって僕も思いますけど、あ、はい、それは私はそのあたりのバジェット解析をさっき言った方法でやったんですけど、はい、その10日から6日ぐらいとか10日ぐらいにできてるそのあたりの、5度サウスぐらいにできてますよね、はい。でそこでできていたその対流っていうのが、お手伝いもおっしゃるようにその MCS はデベロップしないで割と短時間で死んでしまうんですけれども、そこで死んだ水蒸気が残ります。重大気中に、で私はお手伝いと違って、バンダリレアでは1000ヘクトパスカルではなくて重大気中の水蒸気のバジェットを調べて異流行を調べたんですけど、そこで死んだその MCS が自由大気中に水蒸気を残して死んでいきます。でそれをベーシックフローがこういうさっき示されたモンスンジャイアのあれで、西風が赤道付近にこの季節吹いてるんですね。でそのこうなんか南半球からこういう風に行く流れがあって、でそのベーシックフローが死んだ水蒸気を赤道の上の方にこう運んでいくんですね。で先ほどのまた、対流が対流のあそうそうそう、でそうすると、15日ぐらいまではなんかそういうふうにして死んだり
死んで運ばれて死んで運ばれてを繰り返すんだけど、それで水蒸気がだんだん赤道の方に溜まってくるんですね、はい、で赤道の上でその水蒸気を餌にしてパッて対流が立ち上げるのがその16日ぐらいの、その真ん中の行方経済にできているその対流、はい、でそこで一発できると、はい、綱渡りも だんだん湿ってきてるからそれが立てるんですけど、それがだんだんこう越え太っていって、でその付近でもどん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 対流がなっちゃうなって言ってるのがその後かな、長寿命化する理由を、はい、まあ、関さんは言ってるんだと思いますけど、まあ、しょぼいやつがいくらこう北進してもなかなか太刀が開かないというのが対流抑制という状態ですね。で、まあ、那須さんも言った中層に溜まっていく理由もあると思いますし、単純に仮想だけ見ていたとしてもですね、頑張って16日以降も何度も何度も繰り返していると徐々にこう赤道上も増えていってるよねっていうのがこの、昨年の10月のセミナーで僕は感じたんですけど、頑張ってると増えてくれる理由は、それ仮想が増える、はい、仮想がみんな増える、仮想を使うんだから、はい、使えるもん、だからここで死ねばいいんですよ、もともとは西からも、東から持ってきて、あ、でもそうですね、おっしゃる通り、今の説明の方は、うん、確かにそうです、はい、で、まあ、僕は、まあ、それを理由だと思っちゃったんですけど、まあ、直前になるとこう明らかに赤道上に湿潤気が溜まってきて、まあ、これこうなったらどこが温泉といってもいい状況に なるのかな、単純にこの2枚だけをですね、代表を見てると、まあ、この辺の北進のやつとこの辺の北進するやつはまあ、意味が違うんだろうな、やってることが違うんだろうなと思ったので、まあ、ここも期間があるかと思うんですけど、そうですね、だから那須野さんの説明の方がリーフになる。私の解析だと、その西側から、パーターベーションの水蒸気をベーシックフローがこう運んでくるのと、それからベーシックフローで水蒸気のリッチなのかもね、マリタイムコンテンツがあるのを、そのインターンシーズンあるのはパーターベーション の東風がどーっと増えるんですよね、このインアクティブからバッタっていうのがそこで強くなって東風がベーシックな水蒸気をバッと運んでくるんです、その2つの効果で水蒸気がわーっと急に増えて、それでここの発火ごろのジャンプがっていう風な結果になります。この辺に関しては中層も必要かもしれません。特にこの1個目の前って、まあ、はい、西太平洋ですごく大流活動が活発にあって、それでなんかそのせいもあると思うんですけど、東日本のあたりかなりサプレスされていて、通常よりもドライなコンディションになっているんですよね。だから中層でちょっと湿らせてあげないと、なかなか下保っただけだと大流が立ちにくかったんだと思うんです。長寿命化っていうところと、まあ、組織化っていうところには中層の話をもちろん絶対聞いてくるべきです。で、その話は中野さんの説明の方がリズム。僕はちょっとここはちゃんと説明できてなかったんですけど、まあここでできてる対流の方が全然長寿命だっていうのが、まあ、フェーズの違いっていうことです。で、なんだっけ、関さんの質問に俺は答え、あんまり答えてないような気もしますけど、いいですね。まあ、4つ分のこのポコポコの水蒸気が、はい、まあ、ちょっと中層あたりから流れてきて、はい、結局南でできたとしても起こすことが違って長寿命になりやすい状況にどんどんなっていく、向かっていくとか、はい、ここはそういう話じゃない、すごい暑いから下は湿ってるだろうし、はい、はい、そういうことを繰り返すと低圧場としてもしっかりしてくるので、低圧場さえしっかりしてしまえば、ちょこちょことした体力が頑張らなくてもいい状況になったっていうのがここかな。はい、I guess it would be time to stop, but I was just wondering when you look at your handbook. Look at what?
the previous slide you showed with the of Muller on the latitude time of Muller of convection. Yes, this one. What do you? Maybe somebody have told about that. I didn't understand. So you're focusing on the southern part with this kind of north, yeah. And there is kind of a symmetric things this happen one. from the north. Yeah. And when you look at the humidity, the signal in humidity is way stronger from the north. Uh-huh. Yeah, that's right. So it's so. You mean? Yes. This is much more humidity. Yes, it's stronger, so it seems more like from this, which is of course only from the latitudinal point of view, it's a meridional point of view. It seems that from the north, it's more important. What happens in the north is more important regarding the preconditioning of the of this MGO. I don't know for the others. Yeah, and so that point. Also, when you look at the snapshots or the almost snapshot, but what happens in the Bay of Bengal and Arabian Sea seems pretty much stronger than what seems to happen along the equator. Yeah, maybe you have already discussed this, so I think that. Yeah, that's an important point, but northern maximum of the moisture is it is assumed that northern maximum of this one is separated from the main system of convection just before the onset, and then they're all moving westward, but absolute content of the moisture is much more larger than south. But they all each moving to the west and not toward the equator. But if you go to the next slide, yeah. It seems that it went to the south. This one? Yes, at least to the it reaches the northern array of the CD dynamo. Yes, this red top. You're talking about this one? Yes. Of course, it is also related to the onset of the DSMGO party, but what? What I focus on in the south, the reason for the, what I focus on the south is how to say this kind of system is each one is much stronger, but they all moving westward from far from the central Indian Ocean, not to the east. The important point is the motion of the this each system on the each convective system in the northern hemisphere. So please look at the. This one, of course, stronger systems appear in the northern hemisphere, but each one does not move southward. Each one is appear during the only one or 2 days. You're just passed. Right. It's not very clear for all the and you're talking about the convection, but what about the moisture? About moisture? Yes. Maybe about this
one? Because from this one, it's maybe just where you average, or I don't know how it is. But if you look at only the two figures, it seems that the north something happened. Yes. The origin of the moisture is completely different for the northern hemisphere and the southern hemisphere. And for this MGO event, I think that the moisture supply from the east is the most important factor to the onset of the on this day, because of course, absolute value of moisture is much larger in the northern hemisphere. But this each moisture flux, thinking about flux of moisture for this region, they always have a history, and the southerly component of moisture flux from this region is not so large. So this moisture region is originated in the over the land of India, southern tip of India. You think that before? So that was fixed at almost fixed at 10 degrees north or around that. But that depends on the northern wind field. But sometimes moving south, but that they are not moved to the eastward from the 10 degree north. So this large humid region is continuously appears, but each convective system, initiation of each convective system is a different from main part of MGO system. The northern part is of course have partly related to the onset contributing the increase of moisture, but it always large humid region is that is always fixed over the round of India. The southern edge of the large humidity is going to the southward. Sometimes, of course. Yeah, but this figure and the previous three, the convection, the initiation point of the convection is going to the south, yes. Approaching to the equator, like this one. And you can see that there's a dry anomaly that appears also. Yeah, of course. If you go back to the previous one, and where you put your blue line, it's around 20 north. It's drier than before, so there is something happening. There is something. You had this red dot around 11, 16 of October, and then if you look at 20 north, it switches very fast to blue. Mm-hmm. But it's not stationary. There is something happening apart from the apparent propagation. I don't have a good explanation for the northern hemisphere, but of course that is important for the onset, but it is difficult to explain the
main pattern of the onset of the MJO, looking at each convection convective system event, generally moving the position of the generation is generally moving southward, but it doesn't reach equator. The MJO is not centered on the equator as well. You assume necessarily that it reaches the equator? Yeah, sometimes it does reach. Sometimes reach. But most of these convection moving west have a big, large big westward components of the westward moving component motion moving westward. So the southward component of their motion is not so large in comparing to the southern hemisphere. Of course it has some contribution to the onset. But different things is they always moving northward and gathering up over the equator. Of course they sometimes the same contribution. But it seems they have much larger westward moving component. So I don't have a good explanation for this system to the onset of the MGO. Even the absolute value is much larger than southern hemisphere. Looking at the average field of the horizontal distribution, they are always originated from the northern hemisphere, from the Bay of Bengal to the Black District. And gradually moving to the equator around this convergence zone, but not gathering up there. This main part of the MJO, they are always originated from here and moving westward and gradually moving southward. You're talking about the convective system, not about the environment in which this convective system triggers and are gathered to give the convective on top of the MJO. From my old paper, the propagation of the MCS and the propagation of the MGO is not the same thing. Yeah. I have to make a much better explanation about the northern hemisphere. But I don't have a good idea for this one. Of course, much. Raja absolute value of the moisture is they are sometimes moving southward, but not directly here. They are always moving here. I think this is pretty simple. If for some reason the center of the convergence shift to the center of east, initially split it. The moisture from both sides would just come to the center, but it doesn't mean that the large signal that was on the northern side
has to be the reason why the convergence shifted to the center. Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah. Well, this problem, this doesn't shift to the equator. This moisture can come here if there's a convergence center here. That's no problem. But this moisture does not have to be the reason why this convergence shifts here. It could be from here, here, anywhere. モテキさんがこの水蒸気がこっちに来ないって説明してるのかしくて、こっちにセンターが来た時にはそのままズバッと入ってきちゃうということだったんですけど、そうですね、だから、ここの対流がなかなかこっちに来れない状況なんですけど、モンスーンフローとしてこっちからこっちに集まってくる状況はもちろん後半起こり得て、それが起こりさえすればもちろんそれはそれで、はい、重要なファクターになるんです。真ん中にコンバージェンスがシフトできる理由がどこから来るかって。そうですね。はい、でまあ南の方が近かったっていう話だけなのかもしれないし、まあ、この事例に関しては南の方が近かったっていうだけかもしれないし、上に水蒸気の大きいシグナルがあったって、はい、別に原因は南から来てってもいいと思います。はい。In this particular event, the marginal transport of the moisture is positive during this just before the onset in this particular case. Is it in the northern hemisphere? From the northern hemisphere. Yes. Uh-huh. Around that region. Basic moisture is transported by interseasonal northern wind around that region. Large-scale transport of moisture, you don't need convergence, you can only convection purely advective. Of a horizontal gradient of moisture, you don't need any convergence to have a transport of moisture. Mm-hmm. And it seems before the onset that you have a northern flow from. If you look at the last panel, if it's not anomaly, I see a northern flux of humidity. Northern flux. Around the tip of it comes from the north, right? Yes. This one? Yes. Mm-hmm. The flux goes that way. Goes uh-huh. down, no? Yeah, it's this way. A little bit long. They have some sulfur component. So, yeah, so it goes to the source. Yeah. So I think this flow wants to drop this moisture somewhere. It just drops it at the northern area first, so it doesn't really. Yeah, but that's why you have this red potato that spread and which it goes mostly to the west, but also to the south, and that you have on your Müller, on the average, you have this kind of propagation of the information. So it can just continuously, we can just keep dropping it there, or for some reason, if the convergence shifts, it can just intrude. So that doesn't really have to be the reason why it shifts. Yeah, okay, but I didn't see this kind of sudden convergence southward. Or it seems like there's a continuous spread of the red of the red pattern. So it's drastic. maybe it's a more quantitative. No, from where the flux comes. I have to much more consider about another hemisphere, as you say. Thank you. So much. これは
買ったから、取ったから、この収束が南から入ってる。もうちょっと、もうちょっとでかい。意味では全然なくてもいいので、もちろん、もちろん。もしかしたら北が先に立ったから、買うかもしれないし。北側は風が変わってっていうのが、こう
毎年のものだったとしたら同じような同じような年をまたいで別なのは見てないですね。9月のやつは俺マジオっていうのかどうか知らないんだけど、完全にもうガチでやってるんだよね。他の年だとでかいのが出てたし、It's for the JMS annual meeting preparation. Ah, because you are staff there. Yeah. No, I'm not staff because I don't understand Japanese. So you didn't test me or. I'm not sure if I'm staff either. But Yeah, bye. Well, thank you very much. Thank you very much.